今日は2025年9月25日、木曜日です。今朝、五稜岳に登ろうと思ったんですが、非常に風が強く、雨も降っているので、下山することにいたしました。ということで、このような状況なので、しばらく、ほっとしながら行きます。朝の5時40分です。このまま無事に下山できるといいんですが、途中岩場もありますし、気をつけていきたいと思います。